はい、どうもこちら渡辺です、今日はですねこちらになります。いや結構これも楽しみにしていた人多いんじゃないでしょうか。ファーウェイのですね新型のワイヤレスイヤホンのファーウェイフリーバッツプロ3がやってまいりました。今回こちらをレビューしていきたいと思います。ファーウェイのイヤホンといったら前作のですねフリーバッツプロ2ですね。めちゃめちゃ完成度高くて年間のワイヤレスイヤホンランキングにもですね入ってくるぐらいのですね実力があったのが前作です。まあ基本的に全部の機能もりもり入っていつつ全ての機能がまあ高水準っていうところで音質もいいしノイキャンも外音取り込みも自然だし、マルチポイントも使えるっていうところでまあ機能性も非常に高いんですよね。で今回はいくつか進化ポイントがありましてまず音質面も中身の構造からですね変わっておりましてパワーアップしてます。もちろんですねノイズキャンセリングも進化しておりますし通話機能なんかもねさらに進化してますので実際どんな感じなのかですねじっくり紹介していきたいと思います。それでは行きましょう。ではまず本体デザインの方から見ていきましょう。本体がですねこちらになっております。これが充電ケースですね。でこちらのカラーがグリーンっていうね新色になっていて めちゃめちゃこれもね可愛いなと思うんですけどもその他ですねセラミックホワイトとシルバーフロストがありますよということになります。でパッと見ですねデザイン変わんないなと思うんですけど実はですね若干このケース、小型化されております。薄型軽量化もされておりましてですね約 4.5%と小型化してますということです。ちょっと前作と見比べてみると見た目はそんな変わんないように見えるんですけど若干の小型化されてるみたいなんですよね。ほぼわかんないけど。で、一応ここにですねLED のランプがちょっと光るようになっていますが前モデルはですね開いた中のここにですね LED のランプがあったりしました。若干ねそういった細かい違いがあるようです。じゃあ本当に軽くなってるかね、一応見ていきます。前作ですねイヤホンとケース込みで約 64g ですね。これが今回は約 57g ということで本当に軽くなってますね。ちなみにこの充電ケースは、もちろんね USB Type C でも充電できるしワイヤレス充電にも対応してますので、非常にそのあたりは使いやすいと思います。ではオープンするときはこんな感じでスッと開けまして中にこのような形でイヤホンが入っています。まあ、イヤホンの本体はもう全面的に光沢感があるですねツルツルした質感のイヤホンになっております。ちなみにこのサイドにボタンがあってですねペアリングするときなんかはここを長押ししてあげると、まあ、この状態でペアリング状態に入るという仕組みです。ではイヤホンはねこんな感じで上からスッとね取り出してあげるとスムーズに取り外すことができます。はい、でイヤホンの形状はこのような形ですね。まあショートスティック型で、まあこちらの形状に関してはまあ大きなデザインの変更とかはないみたいですね。ファーウェイのロゴがあって、全面的にツルツルしたすごく光沢感のある、質感となっております。一応前作の方も、こんな感じ、ね。カラーリングはもちろん違うんですけども、デザインのコンセプトとかですね、そういったところはまあ非常に近いところかなと思います。どうですかね、こう見比べていくと、まあ、若干ねサイズダウンしてるみたいですけども、まあ、見た目にはほぼわかんないかなっていう感じですね。はい、横並びにしてみるとこんな感じになります。であとイヤホンのデザインで変わったところで言うとこちらですねちょっとくぼみがあると思います。操作するときはここをつまむ形でカチッとですね触覚フィードバックのようなものがあるのでつまみやすくなってるっていうところはポイントですね。前モデルはくぼみはなかったので、こちらもカチッと押し込む感じで操作はするんですけども、操作性はね若干アップしてるのかなっていう印象です。はい、ちなみにちょっと付属品ね見ていきましょう。中をちょっとオープンしていきます。実は付属品の方にイヤーチップねこのようについてますけども今回ですね XS サイズっていうまあ新しいサイズが追加されました。今までは S と M と L だったんですけどさらに小さい XS が追加されたので、まあ、装着感とかもよりねしっかりフィットするものを選べるようになってるんじゃないかなと思います。はい、あとはね USB の Type A から Type C のケーブルが入っております。はい、ではですね細かいスペックについてですねお話をしていきます。今回ですねスペック面としましてはまずですねイヤホンの中身のですねドライバーですねこちらが進化しておりましてまずは11ミリのダイナミックドライバーが搭載されています。かなり大きいドライバーが
搭載されているというところと、マイクロ平面振動板ドライバーが搭載されているということですね。なのでこの振動板とかそういった部分まで進化しています。でさらに認証に関しては HWA とハイレゾの2つの認証を取得していますよということですね。なのでこちらの箱にも書いてますけども、下のところにですねハイレゾと HWA 両方書いてると思います。はい、ではですね音質に関してなんですけども、まずですねハルバッハ配列によって強化されたマイクロ平面振動板ドライバーと 11mm ダイナミックドライバーのおかげで優れたリスニング体験を実現しているよということです。でさらにデジタルクロスオーバー技術によって 48000Hz から14Hz までのサウンド表現が可能ですということです。でさらにですねこちらなんとリアルタイムで音質を最適化してくれます。で音量レベルとか外耳道の構造、さらに装着状態をリアルタイムで検出して最適なサウンドレベルと EQ 設定を適用するため、まあ、お気に入りの音楽をいつでも楽しむことができますよということです。まあ、これ簡単に言うとですね、例えばノイキャンとかで、リアルタイム補正とかってよく聞くと思いますけど、音質に関しても装着状態をね、考えながらリアルタイムで補正して、最適な状態で楽しめるということですね。で、実際にですね、こちらを聞いてみての感想なんですけども、正直フリーバッツプロ2もですね、今でも相当レベル高いんですよ。めちゃめちゃ高音質なんですね。で、さらにフリーバッツプロ2はデビアレ監修だったっていうところもあって、まあ一気にですね、音質のレベルがぐっと高まったんですよ。で、一応今回のモデルですね、こちらの充電ケースをね、見てもわかる通り、デビアレのロゴが消えました。はい、なのでデビアレ監修が抜けたっていうことなんですね。なので音質どうなるかなっていうふうにねちょっと心配な部分もねあったんですけど、実際に聞いてみるとこれ着実に音質パワーアップしてます。まあ、さらにですね各音域のこの輪郭ははっきりくっきりしたなっていう印象もありました。でさらにこの低域の深みもですねより増したっていうところも感じられてます。オーケストラとかですね壮大な曲を聴いた時にあこんなに広がりあるんだとか臨場感も増したなっていうのもすごく感じることができてます。いやここまでイヤホンで表現できるのかっていうところを、まあ、感じるレベルですね。まあ、全音域がうまく混ざり合ってですね、破綻なく心地よく聞こえてきます。まあ、高音域は刺さらずに抜けもいいですし、特にピアノとかギターのですねサウンドの輪郭がよりはっきりしてる印象です。ボーカルに関してはですね2よりもさらに伸びが良くなったっていう、ね、ところと、まあ、ボーカルのですね息遣いとかささやきみたいなですね声とか、まあ、結構繊細な表現もですねよりできるようになってます。でさらに低音域はですね若干パワーアップしておりまして、低域の躍動感もですねよりレベルアップしたなと思います。まあ、深く沈み込む重低音の迫力もですね、まあ、かなり感じられるので、まあ、こちらねオールジャンル楽しめる、ね、イヤホンかなっていう印象ですね。全部入り系のイヤホンの中でもですね、まあ、かなり上位に入ってくるぐらいですね音質はねかなり強化されていると感じました。はい、それではバーチャル師匠の方でですね、どんな感じの音質なのかっていうところでチェックしてみてください。こんな感じです。はい、ということでいかがでしたでしょうか。はい、続きましてノイズキャンセリングに関してですね、ノイキャンの切り替えは、こちらですね、カチッと押し込む形で、まあ、外音取り込みと、はい、ノイズキャンセリングを切り替えることができます。
でノイキャンはですね、確かにですね、前作よりも若干パワーアップしている印象です。でここ最近2023年の基準で言うと、前作がですね7.5 点ぐらいかなっていうところです。まあトップクラスまではいけてないかなっていう印象ではあるんですけど、それがですね現在の基準における、まあ、8点になったかなっていうぐらいですね。なのでこれよりも強力なノイキャンっていうのはまだ多数あるんですけども、まあ、必要十分ではあると思います。電車の走行音とかですね、低音域をしっかりカットしてくれますし、人の話し声とかも、まあ、ある程度カットしてくれるので、まあ、ノイキャンの聞き具合はね十分体感はできると思います。でノイキャンに関しても一応バーチャルシュートで収録してみたのでチェックしてみてください。こんな感じです。はい、今こちらはですねファーウェイフリーバッツプロ3を装着した状態で外音取り込み機能にして音声を収録しております。こちらでまずは電車のノイズを流してみますので、どんな感じで聞こえるのか、そしてその後ノイズキャンセリングを入れて変化をチェックしてみましょう。ではノイズを流してみようと思います。電車のノイズを流しました。音の聞こえ方いかがでしょうか。ではこちらでノイズキャンセリングを入れてみようと思います。ノイズキャンセリング、はい、今ノイズキャンセリングを入れました。音声の聞こえ方はいかがでしょうか。こんな感じでノイキャン使うことができます。はい、いかがでしたでしょうか。こんな感じでねノイキャン体感することができますということですね。外音取り込みに関しては、かなり自然でですね、こちらの点数でいうと10段階の 8.5 ぐらいはあるのかなっていうところで、まあ、しっかりと平均以上で、まあ、十分実用的にですね使える、外音取り込み機能になっていると思います。はい、ではですね続きまして通話性能に関してですね、今回通話性能結構強化されているみたいで、DNN 通話ノイズリダクションがアップグレードされたみたいです。これどういうことかというと、骨伝導VPU センサーが耳に密着するように設計されています。まあ、音声通話時とかビデオ通話時の、ユーザーの声の集音能力が約 2.5 倍ですね向上したみたいです。でさらにですね環境ノイズキャンセリング性能がですね 5dB、向上したということで、まあ、地下鉄とか空港とかホールとかですね、まあ、結構ガヤガヤした騒がしい環境でも、クリアな通話ができるよということですね。でさらに風ノイズキャンセリング性能が 80% 向上したということで、まあ、海辺の活動とかサイクリングとかですねそういった時にも、通話のノイキャンで結構効くみたいですよ。ではね通話用マイクのですねテストしてみようと思います。はい、まずこちらがですね前作のファーウェイフリーバッツプロ2のマイク品質になります。音声いかがでしょうか。ではノイズを流してみようと思います。はい、今電車の走行音のノイズを流してますが音声の方いかがでしょうか。ではここに加えて、ね、風を直接当ててみようと思います。はい、今イヤホンに風を直接当てております。音声の方はいかがでしょうか。こんな感じになります。では続けて、スキル3の方ですね。音声チェックしていきましょう。はい、どうもこちら、渡辺です。こちらはファーウェイフリーバッツプロ3の通話用マイクで音声を収録しております。マイク品質いかがでしょうか。ではここでですね、環境を流してみようと思います。はい、今ですね、電車の走行音を流している状態で喋っておりますが、音声の方いかがでしょうか。こんな感じで、通話することができます。ノイズのカットですね。はい、ではさらにそこにですね風を直接当てます。はい、今イヤホンに直接風を当てておりますがマイク性能いかがでしょうか。こんな感じになっております。はい、今ちょっと通話性能チェックしたんですけども風切れ音全然なくてびっくりしました。結構間近でね強めの風当ててたんですけど、特に2はボフボフって音入ってましたよね。でそれが今回3になって風切れ音全然なかったので、これは割と実用的に外で使うときとか、風が結構強いところで通話する機会が多いんだよなっていう方も使えると思います。環境音も結構大きめに流していたんですけども、ほぼ聞こえなかったですよね。通話性能ね、相当パワーアップしてる印象です。はい、ちなみにですね、こちらアプリね、もちろん対応しておりまして、アプリはですね、AI Life っていうアプリを使います。アプリがこちらですね。こちらの中でいろいろと設定ができまして、ノイズコントロール
ールの設定もできるし、サウンド効果っていうところをねタップしていきますと、デフォルト低音強調、そして高音強調、音声、公共曲、そしてハイファイライブっていう形でプリセットをねいくつか選ぶことができます。でさらにカスタムサウンド効果といきますと、こんな感じで、合計10バンドでこのような形で細かくですねイコライザー調整もできるので、自由度っていうところは非常に高いと思います。その他ですね、音質に関しては接続品質の優先と、音質優先があります。通常は接続品質の優先になってますので、これをですね、LDAC で接続するときなんかはこの音質優先に、アプリから設定しておく必要があります。でジェスチャーのコントロールということで、ピンチを維持、そしてスワイプっていう操作があります。音量に関しては上下のスワイプで調節が可能です。これめっちゃやりやすいです。でこのイヤホンをねカチッとつまむっていうのピンチっていう操作ですね。これは1回ピッチで再生停止、2回で次の曲、3回で前の曲っていうね操作ですね。でピンチして維持、ちょっと長めにカチッと押し込むとノイズコントロールとなります。でノイズコントロールにはオフをですねオフにすることもできますので、ノイキャンと外音取り込みだけの切り替えに設定することもできます。はい、ということで今日はこんな感じですね。ファーウェイフリーバッツプロ3ですね、こちらを使ってみました。いやこれね、悩ましいですよね。前作も相当レベルが高いんですよ。まあ全然現役バリバリで使える性能があるので、もうあのレベルになっちゃうとですね、そこから進化させるのも結構大変だなって思うんですけど、全体的にちょっとずつパワーアップしてるっていう感じですね。音質もパワーアップしたし、ノイキャンと外音トリコもちょっとパワーアップしてるし、通話性能に関しては結構ガツッとですねパワーアップした印象もあります。でその他機能性に関してはもちろんマルチポイント接続も対応しているし、ワイヤレス充電も対応してますし、あとはまあ若干ね小型軽量化されてるっていうところもねポイントかなと思います。でまあちょっと気になる点としましては、やっぱりねバッテリーの持続時間ですかね、こちら ANG オンの時で約 4.5 時間なんですよね。でまあちょっと一般的に考えると少し短いかなっていうふうに感じると思いますが、これ実はですね前作でちょっとパワーアップしておりまして、前作が ANG オンの時で4時間だったので、0.5 時間分ですねちょっと伸びています。はい、なのでパワーアップはしたんですけど、それでもちょっとまだね短いかなっていう印象なので、そのぐらいかなっていうふうに思います。まあ、その他全体的な完成度は相変わらず非常に、ね、高いイヤホンになってますので、まあ、バランスを重視してイヤホンを、ね、選びたいっていう方はねぴったりなんじゃないかなと思います。価格はですね今回税込み 28,800 円ということで、このクラスのイヤホンになってくると3万円普通に超えてくるイヤホンが、ね、たくさんある中でまだ3万円以下に収まってるので、まあ、この機能性を考えると費用対効果も十分高いんじゃないかなと思います。ということで、今日こんな感じで以上になります。この動画が良かったら高評価チャンネル登録お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。